食を作るのだ。起きて朝なのだ。起きぬというならこうするしかない。どうやらなかなかしぶといのだのだ。ねえずんだもん一つ質問。寝てるとポーポしちゃっていいの？いいよ。放送上堂々第4両また怒られるんじゃない？僕はズンこのメインズンダーローの擬人化。ズンだもんだからいいんだもん。多少の注文そう朝食菜族超日常。きっと目覚ましとかセットしてるんじゃない？僕が目覚ましだ。時計は似たやし。手当たり次第みんな起こすのだ。自分で起きるまで待った方がよくそもそもない？朝に起こして何がいけないのだ。そっか。ねえねえおはよう。起きてグッドモーニング。早く起きるのだ。一日が始まるよ。だんだんサンライフ。起きてグッドモーニング。早く起きるのだ。お腹空かせて待ってるの。ほら見てよずんだもん。目覚ましが鳴ってるよ。チリリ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 リ。なんだか楽しくなってきたのだ。早く僕の朝食を作るのだ。朝から騒がしいね。おはようなの。ずんだもん。朝食にするよ。はい。それはどっちの意味なのだ。食べる側になれると思わあ、ごめん。